イーチャリティーチャンネル。はい、こんにちは、イーチャリティーの湯瀬です。今日はですね、2021年ですね、オリンピックのね、スケジュールなんかが決まってきまして、自転車のですね、競技のスケジュールも発表になりましたので、それについてちょっとお話ししていきたいと思います。で、2021年にね、東京オリンピックが延期になったんですけども、自転車の競技はですね、2021年7月のですね、それぞれちょっと競技によって違うんですけども、まず、ロードバイクから始まります。で、自転車競技ロードバイクがですね、7月の24、25、28日ですね。で、その次始まるのがですね、自転車競技マウンテンバイク、こちらがですね、7月の26、27日となってます。次はですね、自転車競技 BMX レーシングがですね、7月の30日ですね。で、もう一つね、 BMX フリースタイルの方がですね、8月の1日になってます。で、自転車競技トラックがですね、8月2日からね、8日のですね、1週間となってます。で、まあ、イチャリティではですね、今ちゃんがね、ちょっとチケットをですね、ゲットしてくれたので、自転車競技もね、マウンテンバイクに見に行かせてもらおうと思ってます。で、まあ、その時ね、ついでに、まあ、会場がね、そんなに遠くないので、自転車で行ってみたいと思ってます。で、まあ、もう一つね、ロードでですね、東京オリンピックのね、コースはですね、244とかですかね、かなりのね、長距離になってるんですけども、ちょっとね、確定ではないんですけども、このね、オリンピックのコースをですね、一回ね、電動自転車で走ってみたらどうなるのかっていうようなね、ことも、やってみたいなと思ってます。で、まあ、コロナとかね、なんだかんだあったりとかですね、今のね、真夏の時期に入ってきてるっていうのもあってですね、どのタイミングでね、やろうかなっていうのはですね、ちょっと調整中なんですけども、一応まあ、そういったね、企画の方も考えてます。で、まあ、さらにね、自転車競技だけで言うとですね、バイシクルクラブさんの方でね、ちょっと乗ってたんですけども、東京オリンピックのですね、自転車の競技の期間とですね、ツールドフランスの日程がね、ちょっとバッティングしてるみたいで、東京にね、強い選手が来ないんじゃないかとかですね、ツールドフランスにね、スター選手がいなくなるんじゃないかみたいなね、記事が書いてあったんですけども、今のところね、そういったちょっとバッティングが、起こってるみたいです。まあね、延期してまで見るせっかくのね、オリンピックでですね、やっぱりこの世界のね、トップ選手って言われるような人たちがね、いないっていうのはやっぱりちょっと寂しいかなと思いますので、うまくね、本当にこの辺り日程調整して、本当のね、世界一がですね、東京オリンピックで決まるみたいなね、ことになると、すごくね、いいレースになるんじゃないかなと思いますので、うまくね、日程の方調整してもらえたらなと思ってます。どうですかね、東京オリンピック、本当にね、今またコロナの数が増えてきたとか、いろんなニュースがあるんですけども、また必ずね、オリンピックが開催できるっていう風にね、決まってるわけじゃないんでですね、本当にどうなるのかなっていうのはね、皆さん思ってるところだとは思うんですけども、本当にね、コロナの影響でですね、自転車がすごい街に増えたりですとか、いろいろとね、世の中が変わってきてですね、どんなことが起こるのかね、本当にちょっとわからなくなってるんですけども、こういったね、自転車競技、僕もですね、興味持ち出してね、いろいろ調べるようになったりとかしたのはですね、すごく最近なんで、全然ね、自転車のそういう競技とかって詳しくないんですけども、言ってもね、今から1年先なんで、今からね、いろいろ注目の選手とかね、そういったのを、覚えてですね、オリンピックに向けてね、知識を入れるとね、より楽しくオリンピックがね、見れると思いますので、これからね、そういったオリンピックのニュースなんかもあればですね、お伝えしていきたいなと思います。今日はどうもありがとうございました。